フランスの漫画媒体漫画ニュースからの質問です。遠藤さんは過去にパリでコンサートをされたことがあるそうですが、その際の思い出をお聞かせください。あのいろんな思い出があるんですけど、一番最初に行った時かな、あのいろんな手違いで、僕のスーツケースが届かなくて、まあ、そういうことはいっぱいあるんですけど、でもあの初めてのフランスだったので、やっぱフランスのパリといったら、おしゃれなイメージがあるんですよ、ね、はい、おしゃれだし、それでね、行った日に夜についてその夜中についてその日のその次の日だけがオフだったんです、でその日だけがこういろいろ街を観光できるっていう時にスーツケースがないんです。俺だから着替えがなくて、で、ね、結構寒かったんですよ、でもやっぱほら移動だから飛行機の中だし別にいいやと思って、全部スーツケースに入れてたんですけど、薄着で、ほんでこう移動のこうジャージしか着てないし、おしゃれな街にこの移動で着てたこのジャージでこう見たのがすごく悔しかった、ね、まああのスタッフがね下着とかあの靴下買ってきてくれたんですけど、だからもうそれが悔しくて悔しくて悔しい思い出があったんですよ。いや、それってその後どうなりました、スーツケースは。このままだから届かなかったらこのまま俺ステージ上がるんだなってやばいですよね。そう、でもちゃんと届きました。あ、そうなんですね。その日の夜にっていうか、あの観光から帰ってきたらちゃんと部屋に置いてありました。あ、すごい。で今年そのパリに行かせていただくんで、でも一つ学んだのは、飛行機の時から勝負服で行けってことだね。いやいやいや、森さんも勝負服で来られるってことで、ステージ衣装でも行ける、仮に何が届かなくても行けるっていう気持ちで。生身なんだってね、ステージ衣装だから大丈夫。ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。